新商品っぽかったね。いや、餅の具合をまだか。もういいかも。こんなにしていって YouTube、YouTube、え、まだあとチーズあといいんじゃない。かじりかけの、うん、取り忘れた、今言われてあった手振ってる。ゆみこさんのバラが買ってたから、これでしょ。私買った日コン、日コンじゃない。ポテチも気になる。どうぞどうぞ。あ、だけで作ったシンプルな。え、これいいじゃん。笹五郎も黒糖はめっちゃうまそうじゃない。めっちゃ味が謎。散歩だから。あ、そっか、毛穴が少ないんだ。待って、私はい、こんばんは、広川です。今日は死ぬほど暑かったです。第一に行ってきました。買ってきたもの、ハム、チーズ、リンゴジュース、大葉、キュウリ2本、あとペヤングのジンギスカン。北海道限定ではないのかもしれないですけど、ペヤングのジンギスカンザ炭酸。これコンビニで買ったんですけど、友達の娘っちがおすすめのプチポリスナック納豆です。で、これはいただいたミントです。で、今日はこれからこのいただいたミントでミントサイダーを作りたいと思います。このミントを葉っぱだけにしてコップに入れます。で、こういう感じ。ちょっと信じられないぐらいたくましい二の腕なんですけど、ここにリンゴジュース、ミントが浸るぐらい、このぐらい。そしたらこのミントの葉を押しつぶします。そしたらそこに、炭酸水を入れます。リンゴジュースと炭酸水が1対1ぐらいの割合で。で、ここに氷を入れたら出来上がりです。ミントサイダーいただきます。うん、ちょっとリンゴ買ってる感ありますね。かき混ぜよう。ミントの香りはするけど、味にしっかり出てないかな。うん、でも清涼感はすごいあります。たまにやるハムチーズキュウリやりたいと思います。ハムと刻んだキュウリとスライスチーズと、あれば韓国海苔とマヨネーズ。これでハムチーズマヨキュウリやります。ハムとキュウリとスライスチーズと韓国のマヨ、これを巻いていただきます。うん、今日本当に暑いのでこんぐらいで夕飯は十分です。間違えました。ハム、チーズ、海苔、そしてキュウリ、オンザマヨ。
とあるお馬さんと遊んでいたら指持ってかれそうになりまして、ちょっとだけ怪我しました。というわけで、友達が遊びに来た2日間でした。ごちそうさまでした。